それじゃあハロハッ探偵団出動よ。いつも通りを取り返すためだったら死んでもいい。お花見スペシャルイエ今はロゼリアが自分の居場所って感じなんだ。みんな集中していきましょう。素敵な思い出作りましょうね。実はね、みんなにお守り作ってきたの。やっぱり私たちも手伝いますから。曲はあの時の課題曲でいいですか？強いやつが勝つ、そして目立つ、それだけだから。あなたの選択肢は2つ。勇気な行くわよ。私たちの新たな